どうも、シュンです。こんにちは。はい、ということでですね、今日は社会人1年目でご活躍されている方にお集まりいただいて、就活生の相談に答えていただこうかなっていうふうに思ってるんですが、それに対して聞きたいことを皆さんの方がどんどん聞いていただけたらなっていうふうに思っています。で、最終的に就活の悩みであったり不安が取り除かれたらなっていうふうに思っております。では、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。佐野と申します。株式会社あかつきというところでですね、既に世に出ているゲームタイトルの運用プランナーとして活動させていただいております。水島と申します。今は株式会社サイバーエージェントで戦略を考える広告の部署にいます。三橋です。よく動画に出てました。久々の撮影です。就活生にも来ていただいたんですけども、自己紹介の方をお願いしてもよろしいでしょうか。立教大学の3年の木村と申します。大学では理学部生命理学科といって、主に細胞の増殖だったりとか PCR みたいなものを実験として使ったりします。本日はよろしくお願いします。自己 PR も用意して来ていただいたので、ちょっと1分ほどでよろしくお願いします。自分のことを一言で表すと、ファーストペンギンですっていう風によく面接とか言うんですけど、ファーストペンギンって最初になんか海に飛び込むペンギンのことなんですけど、誰もがやってないことを一番最初にやるような存在でいたいっていうのが自分のありたい姿です。これにはコンプレックスが一つありまして、両親がですね、自営業の家庭に生まれて比較的恵まれた家庭には育ったなというふうに思っているんですけど、その反面木村直次っていう存在自体で何かやってるわけではないので、木村直次っていう存在で社会に強くしたいっていうのが自分の思いとしてはあります。では木村さん、一つ目の質問をお願いしてもよろしいでしょうか。入社前と入社後のギャップを減らすにはどうしたらいいのかなっていうことを一つご相談させていただきたいなと思っています。っていうのも、半年間ベンチャー企業でインターンをしていたんですけど、ミスをした時に自分の上司が会社辞めてもいいよみたいなちょっと強い言葉でなんか与えたことがありまして、もちろんなんか自分が悪いことも十分承知はしているんですけど、そういうギャップを埋めるためにはどういうようなところを選べばいいのかなっていうのが一つ目のご相談です。でも多分どの会社に入っても入社後のギャップっていうのは起きちゃうのかなって思ってて、人間関係なのであればプロジェクト単位で回していくような会社とかだと、まあ、2ヶ月3ヶ月我慢すればまた別の人と働けるみたいなのがあるので、絶対にこううまくいく人間関係を目指すというよりかは、ダメだったとしてもまた他にもチャンスがあるっていうような、その人員体制が整った会社を選んだらいいんじゃないかなとは率直に思いました。自分と会う人ばかりがいる会社はないと思ってるので、自分でこういう上司がいいって言ってコントロールすることってほぼ不可能だと思ってて、なので自分でコントロールできる部分を増やしていった方がいいかなっていうふうに思っていて、いろんなところの部署に行ける会社っていうふうに選択することも一つの手だと思うし、そもそも上司となんでそれが起きているのかっていうことを自分で把握できているのかどうかっていうのは僕は分からなくて、僕は上司のせいにしてるだけにしか聞こえなかったんですね。まあ本当のことが分からないけど、僕がこんなちょっとしか些細なミスしかしてないのにそんなこと言われるなんてっていう、そういう風に言われてるようにしか僕は聞こえなくて、なんでそういう風なコミュニケーションミスが起きてしまったのかとか、それを解決する努力を自分でできるのかとか、それでも聞いてくれなかったらおかしいじゃん。その人がおかしいから、その正しく人事とかに言えばいいだけの話だと思うけど、自分がコントロールできる部分を改善していくっていう風な思いを持ってた方がどこの会社でも働きやすいだろうなとは思います。ありがとうございます。すごい刺さったなっていう風にシュン君に刺さってます上司いないよ今って事前に企業に一旦インターンしてみて入ってみるっていう手段が方法として増えてると思うんで、自分の場合は実際一緒に働いてみないと価値観が合うかどうかはそもそも分からんっていうのがすごい強かったんで、最終的に何社かのやつだけど、働いて身をもってここいいなって思い切れたところに決め切ったから、まあやり方としてはそういうのも一つあるのかなと思ったのと、特にベンチャー企業だと採用段階大事にして価値観みたいなのが一定あるはずで、その中の人と触れつつそこに共感できるかみたいなところが一つ自分の中で判断材料にはなるのかなって思っていて、サイバーエージェントの場合素直でいい人を採用するっていうのが結構表だって言ってるから分かりやすいんだけど、そうじゃない企業も多いと思うから、 3,4 人 OB 訪問とかしてくると大事にしてるところっていうのは絶対あるはずだし、話の中で聞いてみたり、まあ、感じ取るっていうところをしてみるのは一つ手なのかなとは思います。ベンチャー希望の理由とかってありますか？目の前にいる誰かに価値貢献をした方がすごくやりがいを感じるタイプなんですけど、やはりそれが大きくなっていけばなっていくほど、誰のっていうところをぼやけていく感じがあるんですよね。一枚岩となって進んでいったりしていく方が
自分はすごくやりがいを感じます。今の話聞いてて、私コンサルの人間ですけど、コンサルでも全然できるよって思ったんで、それをベンチャーっていうので絞るのはまあちょっと違うかもしれないし、それこそ志望動機がブレちゃうっていうふうに思いました。なんかさ、志望動機とか行きたい業界とかってまあ分かんないなっていうのがリアルなところだと思うんだよね。その上で皆さんはどういう形でやりたいこととか志望動機とかを面接とかで言ってたのかなっていう。やりたくないことを明確にしました。まだ社会人出始めたばっかりで世の中のことをたくさん知らない時期は一個のものに絞るっていうのはちょっと自分はできないなとか、その絶対嫌っていう条件を出していくと案外絞れるっていうのはありました。やりたいこととここだけは死守したいことって2つ考え方あると思ってて、で多分やりたいことベースっていうといくらでも欲が出て受けすぎちゃったりとか、本当に逆に自分のやりたいことが絞れないまま進んじゃったりすると思うし、それって実際多分入ってみなきゃ分かんないところが多いし、絶対このやりたいこととかって経験踏まえて変わるだろうから、絶対にここは譲れないポイントみたいなのを明確にした方が選びやすいとは思います。僕はやりたいことは見つけた方がいいと思ってる派で、何か苦しい時に踏ん張れる時って多分何かやりたいことに向かってるとか、それに少しでも近づいてるって感じる時だと思ってるので、やりたいことはちゃんと持っておくべきだなってまずは大前提で思ってます。それを達成する手段はめちゃくちゃいっぱいあると思ってるんですよ。でその上でどれで達成しますかっていうのにもう一回別の意思決定をしないといけないと思ってて、一番やりたいこととか目的に近いと自分が今思うものでいいし、違ったら違ったでいいと思ってて、そこが結構曖昧に大きくこんな感じがいいっていう風に思ってると、いろんな不満が出てきたりとか、なんか違うなって思っちゃったりするのかな。今3年生の、まあ、もうちょっと12月じゃないですか、結構焦ってる方も、木村君もそうだし視聴者の方も多いと思ってて、今からできるみんながやってた企業選びであったりとか自分の軸の見つけ方とかってあったりしいです。企業を決めたの自体も結構遅くて、12月の頃とかはまだ暁に出会ってもなかった、本当に同じで企業を探してた感じだったんですけど、僕がやってたのは小さい頃から今までどういう体験で自分の心がめちゃくちゃ動いたかっていうのをバーって全部羅列してって、それは何に基づくものだったんだろうみたいなことを考えたんですよ。なんか割と自分の心が動くタイミングっていわゆる根本の意思とか欲求に紐づいてることが多いなっていうことが自分の中で分かって、あ、じゃあこれが多分自分の心が動くことで実現できるような会社を探し始めたかな。で最後意思決定するときは、しゅんくんの動画でジーテルミさんが生まれ変わったら何になりたいかみたいな話をしてて、あ、じゃあ俺も生まれ変わったら何になりたいだろうって思ったら表現者になりたいなって思ったから、じゃあエンタメの活動行こうっていうふうに意思決定をしたっていう感じだったかな。いい話でしょ。そうやって決めたんだよね。12月の段階でまだ決まってなかったけど、全然決まってなかった、大丈夫だったっていうことは勇気になりますね。死ぬ気で本当にやりたいことだったり、これやんないと後悔しすぎてしてないわみたいなことってなんだろうってところに尽きるのかなって思ってて、自分の目結構はっきりとしてたから、そのための最低条件を満たしてくれる環境に決め切ったっていうのがあったから、まあ一つその考え方として感覚的にこれだわっていうところを信じてみるっていうのも一個手かもしれないなと思っております。そういうのありますか？あるんですけど、仕事と結びつかないんですよね。僕好きな女の子がいて、そのことめっちゃいい家庭築きたいなとかあるんですけど、最高じゃないですか。彼女とその結婚して幸せな家庭を築きたいのがめっちゃいいことだと思ってて、それはなんでそういう風に自分は思うんだろうとかを考えると、いくつか多分要素があると思ってて、だからなんかそれって別に仕事に活かせなくないかなって別に思ってる。ただ幸せな家庭を作るじゃ多分仕事はできないかもしれないけど、構成されてる要素を考えれば仕事に転用することは別に難しくないのかなって思ったりします。私の場合は40社サマーに行ったけど1個も内定が出ないまま、なんかこう11月まで来てしまったみたいなタイプの人間で、40社受けたけど、いや行ったのは11社だったんですよ。実際に行ったのさすがに40社は行ったのに、やばい、40社受けたっていうのもあって、なんとなくこういうところだったらこういうことができそうだみたいなのは木村君もたくさん見てるからあるとは思うんですよね。でそれをやっぱり一旦ちゃんと整理することが大事だと思っています。どうしてもこの時期だと、あ、やばい、 ES が今日の23時59分締め切りだみたいなものに
この目の前のものをひたすらこなすっていう作業になってしまって、頭が働かなくなってしまう時期でもあると思うので、ここだったら行ってもいいわっていう会社を洗い出して、スケジュールを書いて、こういう面で貢献できるっていうような簡単な志望動機を書いていって、優先順位付けをして、ひたすらそれに対しての選考対策をしていくっていうのが、今この時期一番効率的に選考を進めていくには大事だと思ってます。ありがとうございます。1個目の相談に関しては解決されましたか？そうですね、ちょっと自分の中でこう落とし込んでいきたいなと思って、はい、自己分析のそもそもの目的は何なのか自分で決めればいいというふうに思ってます。そもそも就職活動のために自己分析をするっていうふうに考えると、いい企業には入れたものも楽しくないとか、すごいそういう声が多い。本当にそれを気をつけてください。なんか俺に言われてるみたいな